1971年、アメリカ史上初の未解決ハイジャックが発生した。彼の名は B. クーパー。彼は当時のアメリカの戦時の服装で、現在の日本からしたらお葬式に行く時の喪服のような服装で、飛行機に乗り込んだ。最後尾に座り、タバコと酒をたしなみながら、銃っていたクーパーはおもむろに、近くにいた客室乗務員に、私は爆弾を持っているという旨の手紙を渡した。初めは信じていなかった。客室乗務員も、カバンに入っている爆弾を見て、ビリビリ散らかし、この飛行機は、ハイジャックされていることを認識した。彼は自分の要求を紙に書いて、乗務員に伝えた。当時のフライトは1時間程度の予定だったが、クーパーの要求の物品を用意するため、乗客には嘘をつき、2時間も同じ場所をぐるぐると回り続けたという。空港に着陸すると、彼はスナイパーに頭を敵にされないよう、客室の窓付けを全て閉め、物品を受け取った。その後、彼はメキシコに行きたいとわめき叫ぶが、メキシコに行くには途中で給油が必要とのことだったので、途中で給油をすることで合意した。給油地に到着し、飛行機の後方の出入り口は開いており、クーパーの姿はなかった。